頃なのに晩ご飯作ってくれる彼女もいないんだね。おお、言ってて虚しいランキング堂々3位ランクインのセリフだね。そっか、ちょっと見てみたい気もするけど兄ちゃんがかわいそうだからやめといたね。ママとアミと家族みんなでお食事に来たんだよ。本当にじゃん。じゃあパパとママのとこに案内するね。わあ。そういえばマミ、迷子の途中だったよ。遅くまでご苦労様です。はい、ちょっとプロデューサーさんに用事があって。あ、もしかしてご迷惑でしたか？実はこれなんです。はい、どうぞ。差し入れです。プロデューサーさんにはいつもお世話になってばかりですから。よかった。あまり無理しないでくださいね。それでは。
か。それは嬉しきことですね。かしこまりました、プロデューサー。本日は余裕がありますので、ぜひお話しさせてください。面白そうな仕事ですね。私も興味を持って働けそうな予感がいたします。待って、プロデューサー、ご依頼いただいたお仕事に何か問題が？そうですか。よろしければ資料を見せてください。これはなんと面用な。はい、ぜひともお引き受けしたく。私のイメージについてはよくわかりませんが、こちらの着ぐるみとやら、面妖ながらもなかなか愛らしいところもありますので。
たい焼き買ってきてありますから、よかったら冷めないうちに食べてくださいね。これはプロデューサー、おはようございます。それはその、実はダンスの早朝自主レッスンをしておりました。
はい、新しい曲の振り付けですが、今一つ自分のものにできていない気がするので、納得がいくまで練習しようと思いまして。そうですね、5時間ほど早朝自主レッスンを続けて、ようやく手がかりが見えてきました。はて、確かにかなり薄暗かった覚えはありますが、夢中でしたもので。では深夜自主レッスンということに訂正させてください。プロデューサー、本日もどうぞよしなに。今は兄ちゃんのせいで止まっちゃったから、マミが鬼。そんでもってこれで兄ちゃんが鬼だね。みんな、あの兄ちゃんに捕まんないようにね。
音無君、実はね、新しい手品を考えたんだよ。ちょっと見てくれないか？あ、すいません、今ちょっと忙しくて。そうか、ものすごいネタなんだがね。あのこれが済んだら拝見しますから、楽しみだな。音無君、実はね、新しい手品を考えたんだよ。ちょっと見てくれないか？あ、すいません、今ちょっと忙しくて。そうか、ものすごいネタなんだがね。あのこれが済んだら拝見しますから、楽しみだな。こんなところでもたついてられないわ。サクッとクリアしちゃいましょう。